こに一枚の白黒写真がある。長崎の造船所に巨大な船体がそびえている。 AI で色を入れてみる。全長263メートル、満載排水量は7万トンを超える。世界最大級の戦艦武蔵、あの大和の姉妹艦である。その誕生は徹底した秘密のうちに進められた。船を隠すためドックには大量のすだれが吊るされ、その材料が全国の市場から消えたという。正体を知らない人々はすだれの奥の巨体をお化けと呼んで恐れた。この動画ではそんな武蔵の生涯を AI カラーで辿っていく。浸水の日、突然の大波が街を襲った話。史上最強と謳われた46センチの巨砲。そしてその最後、一隻の戦艦が受けた攻撃としては史上最多とされる魚雷と爆弾の雨。艦長井ノ口俊平が最後に残した一通の遺書。さらに奇跡的に生き延びた生存者たちを待っていたのはあまりに過酷な運命だった。この動画を最後まで見れば、大和の影に隠れがちなもう一隻の巨艦の物語が見えてくる。なぜ武蔵はこれほどの攻撃に耐えられたのか。そして生き残った者たちはどこへ消えた。白黒写真のカラー化にあたり協力いただいた東京の画像加工業者リタッチインクさんの復元方法では、従来手法のように白黒の上に色を塗るのではなく、 AI が写真そのものを補正し、当時カラーカメラで撮ったらこう写っていたかもしれない姿に近づける。これはおそらく従来の方法よりもずっと肉眼で見た光景に近い復元方法だ。興味のある方はリタッチインクレタッチ会社と Google で検索してみてほしい。並んで浮かぶ2隻の巨大戦艦。姉の大和と弟の武蔵である。昭和の初め、日本海軍は大きな壁にぶつかっていた。軍縮条約によって主力艦の数をアメリカのおよそ6割に抑えられていたのだ。数で負けている以上、同じやり方で戦えばまず勝てない。そこで日本が出した答えが、たった一隻の質でその差をひっくり返すという賭けだった。当時アメリカの戦艦の主砲は40センチ。ならば、こちらは46センチ砲を積む。相手の弾が届かや、遠くから一方的に撃ち沈める。そのための桁外れの巨艦。それが大和型戦艦だった。計画では4隻を作る予定だった。その1番艦が大和。そして2番艦として計画されたのが武蔵である。大和は海軍直営の呉の工廠ですでに建造が始まっていた。だがこの規格外の艦を同時にもう一隻作れる場所は限られていた。海軍が目をつけたのは意外にも一つの民間企業だった。長崎の港にそびえ立つ巨大な鉄骨の骨組み。これが武蔵を作るための船台だった。昭和10年、海軍から一通の打診が届く。幅がおよそ38メートルという途方もなく大きな船を作れるかと。三菱長崎にはそれを組み立てられる巨大な船台があった。だが技術者たちは頭を抱えた。これほどの重量の艦を無事に進水させられるのか。船台から対岸まではわずか680メートルしかなかったのだ。さらにもっと深刻な問題があった。長崎は海軍の軍港ではない。誰でも出入りできる開かれた港である。その対岸には外国の領事館や居留地がずらりと立ち並んでいた。つまり武蔵は敵国のスパイが見下ろす目の前で、世界最大の戦艦を誰にも気づかれずに作り上げねばならなかった。普通なら諦めるしかない。だが海軍と三菱は前代未聞の隠蔽工作でこれをやり遂げようとする。すだれを背に居並ぶ技術者たち。このすだれの奥で武蔵は秘密裏に作られた。まず海軍は船台の全体をシュロのすだれですっぽりと覆い隠した。使われたシュロはおよそ500トン。九州から四国までシュロを買い集めた結果、市場からシュロが消えてしまった。シュロは漁の網にも欠かせない。
材料を断たれた漁師たちは困り果てて役所に窮状を訴えたほどだった。だが隠すべきはすだれの向こうだけではなかった。港の対岸から造船所を見下ろせる建物がいくつもあったのだ。海軍は香港上海銀行の長崎支店を土地ごと買収した。観光名所のグラバー邸すら持ち主の息子と交渉して買い取った。米英の領事館の前には視界を遮るためだけの倉庫を建てた。それでも見える崖は一面をペンキで塗りつぶしたという。ここまでやってようやく武蔵の姿は外の世界から消えたのである。艦を背に居並ぶ大勢の人々。武蔵をその手で作り上げた者たちである。この者たちに課せられた掟は想像を絶するものだった。一人残らず身元を調べられ、秘密を漏らさないという誓約書に署名させられた。艦の名を口にすることは許されない。第2号艦と呼ぶことすら禁じられ、ただ800番船と呼ばれた。責任者である偽装委員長の大佐でさえ腕章を忘れれば自分が作るその船に立ち入りを断られたという。そんな息の詰まる現場である事件が起きた。一枚の設計図が忽然と姿を消したのだ。犯人は19歳の少年工員だった。雇われたのに雑用ばかり、周りと口を聞くことも許されない。その孤独と不満から彼は図面を燃やしてしまったと語った。少年は執行猶予となったが、家族もろとも遠い満州へと送られた。秘密はこれほどの重さで人々にのしかかっていたのである。浸水式の後に撮られた一枚の記念写真。秘密を守るため参列者の多くが私服姿である。昭和15年1940年11月1日、武蔵の浸水は人目を避けて行われた。周辺の住民は防空演習という名目で外に出ることを禁じられた。式に立ち会えたのはわずか30人ほど。全員が私服で、皇族の伏見宮ですら平服だったという。そして合図とともにその瞬間が訪れた。7万トンの巨体が前台を滑り降り海へ突入した。計算との誤差はわずか1メートル。見事な浸水だった。だが誰も予想しなかったことが起きる。家に閉じ込められた対岸の住民はまずとてつもないものが水に突っ込む凄まじい轟音を聞いた。何が起きたのかわからず怯えていると、次の瞬間海水がどっと家に流れ込んできたのだ。7万トンの船が押しのけた海が腎臓の津波となって対岸を襲ったたのである。だが逃げ出そうにも外は外出禁止。見張りの警官は浸水する家から逃げようとする住民を無理やり家の中へ押し戻した。住民たちは水浸しの家の中でただひたすら許可が出るのを待つしかなかったのである。こうして武蔵は誰にも知られぬまま静かに海の上へと姿を現した。だが鋼鉄の船体が戦う艦になるにはまだ長い道のりが残され、岸壁につながれ最後の仕上げを受ける武蔵。偽装と呼ばれるこの作業に時間がかかった。戦争が近づくにつれ海軍は三菱に無理な注文を突きつけた。工期を7ヶ月も縮めろと。さらに開戦が決まるともう1ヶ月早めろと迫った。さすがに三菱は猛反発し、なんとか2ヶ月の延長を勝ち取ったという。一方で武蔵には惜しみない金がつぎ込まれた。福宝の装甲を強めるためだけに駆逐艦を一隻作れるほどの予算が使われたと伝えられる。こうして昭和17年1942年8月5日、武蔵はついに完成した。起工からおよそ4年8ヶ月。だが皮肉なことが起きていた。その2ヶ月前、日本はミッドウェーで空母4隻を一度に失っていた。海の戦いの主役はすでに巨大戦艦から航空機へと移り始めていたのだ。史上最強の武蔵はその最強を生かす部隊を失いつつあった。
天をつく3本の巨大な砲身。武蔵の心臓46センチ主砲である。武蔵はこの巨砲を9門積んでいた。砲弾は一発およそ 1.5 トン。軽自動車1台分の鉄の塊を40キロ以上も先まで飛ばすことができた。当時、世界の戦艦の主砲は大きくても40センチ。その先を行く46センチ砲の存在は最高の機密だった。図面の上ではあえて40センチと記され、本当の光景を知る者はごくわずかだったという。相手の弾が届かない遠くから一方的に撃ち沈める。それがこの砲に託された夢だった。だが、その夢の砲が敵の戦艦に向けて火を吹く日はついにほとんど訪れなかったのである。南の海に浮かぶ巨大な艦営。日本海軍の拠点、トラック白地の武蔵である。完成した武蔵は中部太平洋のトラック白地へと進んだ。だが、時代はもはや戦艦のものではなかった。海の勝敗を決めるのは空母から飛び立つ航空機。巨大戦艦は貴重な燃料を惜しんでなかなか出撃できなかった。姉の大和が大和ホテルと揶揄されたように、武蔵もまた白地で静かに待つ日々が続いた。それでも武蔵には一つ重い役目が回ってくる。連合艦隊の旗艦、つまり艦隊全体の司令部を乗せる艦である。昭和18年、大和に代わって武蔵がその座についた。こうして武蔵の艦上に一人の提督が乗り込んでくる。その名は山本五十六。軍服姿の一人の提督、連合艦隊司令長官山本五十六である。昭和18年、1943年2月。山本はその勝機を大和から武蔵へと移した。武蔵は日本海軍の頂点に立つ旗艦となったのである。だがそれからわずか2ヶ月の前線の視察に向かった山本はブーゲンビル島の上空で待ち伏せたアメリカ機に撃墜され戦死した。連合艦隊の象徴のあまりにあっけない最後だった。そして旅に移された山本の遺骨は旗艦であるこの武蔵に運び込まれた。その年の5月17日、武蔵は遺骨を乗せトラック白地を出港する。金剛、春名、そして空母や巡洋艦に守られ東京湾を目指した。世界最強の戦艦は今や一人の提督の棺を運ぶ船となっていた。遺骨が東京に着いた日、初めて山本の死が国民に公表され、やがて国葬が執り行われたのである。山本の後を継いだ次の司令長官、古賀峯一大将である。古賀は昭和18年4月、旗艦武蔵に着任した。武蔵は引き続き艦隊の頭脳として指揮の中枢を担う。だが悲劇は一度では終わらなかった。昭和19年、1944年3月31日、パラオから退避する途中、古賀の乗った飛行艇が嵐の中で忽然と消息を絶ったのである。機体は今なお見つかっていない。日本海軍はわずか1年足らずの間に連合艦隊の司令長官を2人続けて失った。旗艦武蔵の艦上には重い空気が流れていたに違いない。そしてこの頃、戦局はもはや取り返しのつかないところまで傾いていた。武蔵に最後の出撃の時が刻一刻と近づいていた。洋上を進む武蔵の巨体。その姿はまさに不沈艦そのものだった。武蔵と大和は当時絶対に沈まない艦だと信じられていた。分厚い装甲と無数の精密区画、多少の被弾ではびくともしないはずだった。だがその神話に早くもひびが入る。昭和18年、まだトラックにいた頃のことだ。アメリカの潜水艦が放った魚雷一本が武蔵の艦首に命中した。浸水は2600トンを超えた。7万トンの巨艦にとってはかすり傷だった。だが沈まないはずの艦が確かに傷ついたのだ。この一撃は来るべき悲劇の小さ
一列に連なって外洋へ向かう大艦隊。その中ほどに武蔵の巨体もあった。昭和19年、1944年10月、アメリカ軍がついにフィリピンのレイテ島に上陸した。ここを失えば、日本は南方の資源への道を断たれてしまう。日本海軍は残る全戦力をつぎ込む小一号作戦に打って出た。栗田武雄、中将を率いる主力の艦隊がボルネオのブルネイを出港し、レイテ湾を目指す。だが、それはもはや制空権のない海を空母の振りもないままに進む危険な航海だった。10月に14日の朝、艦隊はフィリピン中部のシブヤン海へと差し掛かる。その時、上空に無数の黒い点が現れた。アメリカ機動部隊の艦載機の大群である。武蔵の原則で巨大な水柱が吹き上がる。魚雷が命中したその瞬間である。渋谷海の上空をアメリカの艦載機が埋め尽くした。爆撃機と雷撃機が波のように次々と襲いかかる。そしてその攻撃はなぜか一隻の艦に集中した。武蔵である。巨大でよく目立つその姿がパイロットたちの格好標的となった。魚雷が原則をえぐり、爆弾が甲板を打ち砕く。一発、また一発。それでも武蔵は速度を落としながらも進み続けた。沈まない、倒れない。繰り返し撃ち込む。アメリカのパイロットたちは驚いた。これほど攻撃してもなぜあの艦は沈まないのかと。必死に舵を切り爆弾をかわそうとする武蔵だが、逃げ場はどこにもなかった。攻撃は5時にわたって繰り返された。公式の記録によれば、武蔵が受けた攻撃は魚雷20本以上、爆弾17発以上、至近弾18発以上。これは一隻の軍艦が受けた攻撃としては史上最多とも言われる凄まじい数である。生き延びた乗組員は魚雷は33本当たったと証言した。普通の軍艦なら魚雷1本か2本で死ぬむ。その10倍を超える攻撃に武蔵は耐え続けた。なぜそこまで耐えられたのか。それは大和型戦艦が世界最強の装甲をまとっていたからだ。だがどんな巨艦にも限界はある。艦は徐々に傾き、艦首から少しずつ海へと沈み始めた。厳しい表情で前を見据える一人の艦長、武蔵艦長、井ノ口俊平少将である。井ノ口はこの日、艦の運命と共にあった。午後、防空指揮所に爆弾が直撃し、右肩に重傷を負う。それでも彼は血を流しながら指揮を取り続けた。艦の最後が近いことを悟ると、井ノ口は副長の加藤に一通の遺書を託した。そして胸元から一本のシャープペンシルを取り出し、それを形見として副長の手に握らせたという。遺書には艦を失った責任を自らに負う艦としての覚悟が綴られていたと伝えられる。井ノ口は脱出して生き延びる道を自ら選ばなかった。傾いていく環境にとどまり、海へ逃がれていく部下たちを最後まで見送り続けたのである。艦首を海に突っ込み、大きく傾いていく武蔵。その最後の姿である。昭和19年10月に14日午後7時35分、耐えに耐えた武蔵はついに大きく横転した。7万トンの巨体がゆっくりとひっくり返り、渋谷杭の底へと消えていった。艦と運命を共にした乗組員は1023名。長井ノ口俊平もその中にいた。世界最強と謳われた巨艦のあまりに壮絶な最後だった。海に投げ出された生存者は1300名余り。味方の駆逐艦が彼らを次々と拾い上げていく。だが助かったはずの彼らを待っていたのはさらに過酷なもう一つの悲劇だった。
武蔵の傍らを進む一隻の駆逐艦。海に投げ出された生存者を救ったのも、こうした駆逐艦だった。救助されたおよそ1350名は、まず近くの島へ送られた。そしてその一部が、日本へ帰る輸送船サントス丸に乗せられた。だが、昭和19年11月25日、日本を目前にした。その船をアメリカの潜水艦が襲う。サントス丸は沈没し、420名のうち、およそ300名が命を落とした。武蔵の沈没を生き延びた男たちが、またしても海に消えたのだ。だが、悲劇はそれだけではなかった。サントス丸を免れた者や別の生存者たちの多くは日本へ帰されず、そのままフィリピンの守備隊に編入された。戦艦の乗組員が慣れない陸の戦場へと送られたのである。およそ1000名がジャングルで戦い、飢えと戦火の中で倒れていった。生きて日本の土を踏んだんだのはわずか56名だったという。世界最強の戦艦に乗った男たちを待っていたのは、これほどまでに過酷な運命だった。武蔵の悲劇は艦が沈んで終わりではなかったのである。かつて海を圧した武蔵の勇士。その巨体は長い間海の底で眠っていた。武蔵が沈んでから70年余りが過ぎた。2015年、一人のアメリカ人がその眠りを見つけ出す。マイクロソフトの共同創業者、ポール・アレン。彼の調査チームが渋谷区の水深およそ1000メートル、暗い海の底で武蔵の船体を発見したのだ。艦はあまりの衝撃で2つに折れていた。だが、菊の紋章も巨大な主砲もはっきりと確認できた。71年の時を経て、武蔵は再び人々の前に姿を現した。その静かな船体には、あの日沈んだ1023名の記憶が今も眠り続けているのである。戦艦武蔵、すだれの奥で人々にお化けと呼ばれ、徹底した秘密のうちにこの世に催命を受けた。7万トンの巨体は浸水しただけで町に津波を起こした。連合艦隊の旗艦として山本五十六の遺骨を運び、だがその世界最強の主砲を敵の戦艦に向ける日はついに訪れなかった。そして昭和19年10月に14日、渋谷海。一隻で受けた攻撃としては史上最多とも言われる魚雷と爆弾の雨。武蔵はそのこともとくに耐え抜いた。なぜこれほど耐えられたのか。それは日本の技術が生んだ世界最強の装甲ゆえだった。だがどんな巨艦にも限界はあり、武蔵は1023名と共に静かに海へ消えていった。そして生き延びた者たちはどこへ消えたのか。ある者は帰る船と共に沈み、ある者は遠い南の島で戦艦の兵ではなく陸の兵として命を落とした。助かったはずの男たちのあまりに過酷なその後だった。武蔵を生んだ三菱長崎の造船所は今も稼働している。建造を隠すために買収されたあのグラバー邸も長崎の観光名所として今に残る。その地を訪れれば80年前のあの秘密に触れることができる。カラーで蘇った写真の中で武蔵とそこに生きた男たちは確かにそこにいた。私たち日本人はそのことを忘れてはいけない。最後までご視聴ありがとうございました。この戦艦武蔵の物語をあなたはどう感じましたか？ぜひコメントで聞かせてください。高評価、チャンネル登録で応援よろしくお願いします。